はい、皆様こんにちは。こんにちは。菊池家リビングシアター、今週もやってまいりました。はい、はい、いつもご視聴ありがとうございます。ありがとうございます。今週はですね、先週お届けした、作品、新見南吉さんの、偶話という作品、はい、まあ、これは詩ですね、はい、についての、まあ、反省会といいますか、はい、感想会といいますか、はい、はい、まあちょっとねお届けしたいかなと、ね、はい、思います、うん、はい、皆様ね、どうでしょう、聞いていただけたでしょうか。今回はね、ちょっとまずそのいつもの、動画とはちょっと違った感じになりました。はいはいはい、先週ね、その撮ったばっかりの時にああいう感じにね、する予定ではなかったんですけども、うん、普通に撮ってたよね。そう、普通にね、撮ってたんですよ、うん、普通に私が自分で読んでるところを、映像で何カメかで撮って、それをね編集しようかなと思ってたんですけども、なんかねちょっとね自分で見てて、ピンとこなかったのもあるし、あとはまあちょっとね面白くないなと3パターンぐらいね、うん、違うパターンで撮ってたけれども、うん、なんかどの辺が気に入らなかったの？なんでしょうね、まあまあ単純にはまあなんていうのかな、ただこう一人で読んでるのをね、うん、まあ見せててもあんまり面白くないなというのとか、うん、まああと読み方も、うん、まあ、ちょっとねもう少しなんていうのかな、テンポよく読みたいかなと思ったりもしたので、ちょっとねでイメージ映像をというか、フリーのね今ああいう動画もあるみたいで、そういうのをちょっと使いながら今回は作ってみました、うん、まあ4分弱ぐらいのね短い作品ではあったので、まあ、こういうのもたまにはね、リビングシアターと言ってますけど、ね、でもリビングでは撮ってるんですよ。リビングでは撮ってるんですけれども、リビング感はあまりなかったかな今回は。いかがだったでしょうか。はい、はい、まあちょっとね映像はあくまでもまあそのなんだろう、フリー素材を使ってのイメージ、映像っていう感じなので、まあそんなに意味はそこまではまあ、なくはないんですけども、まあそんなにその忠実にね作ったってわけじゃなくて、とにかくそのこの作品に合うような映像をまあいろいろ探して、でまあちょっと自分なりにつなげてみたという感じで、はいはい、まあ、何かこうね、言葉とリンクするところもあったり、まああと皆さんのこのなんだろうな、この偶話という作品をね、聞いていただく上で少しでもね何かこうイメージのね手助けになるような映像がないかなと思って、作ってみたので、何かね感じるものが何か感じていただければね、嬉しいなとは思っています。はい、まあ、それで、まあ、そのこれ新見南吉さんのね「偶話」という作品、うん、まあ、その先週も言いましたけど、これはね青空文庫にはね入ってないんですよね。そうなのね、うん、そう、うん、それでただまあもちろん新見南吉さん、まあ、だから青空文庫もちろんね、その作家さんの全作品が載ってるわけじゃもちろんないんですよ。その都度どんどんこう更新されていってるものでもあるので、まあ、例えば新見南吉にしても新見南吉の全ての作品が載ってるわけではないので、まあ、たまたまねこの作品は載ってなかったんですけども、まあ、とは言ってもね多分有名なものからどんどんとね有名なものは載ってることがね多いかなと思うので、この作品自体は、まあ、そこまでもしかしたらば有名な作品ではね、ポピュラーな作品ではないのかもしれない。新見南吉さんといえばなんかやっぱ童話作家みたいなね、イメージがあるじゃない。ゴンギツネそうねとかね、手袋を買いにとかね、はい、ね、うん、有名なのはね童話かなと思うんですけども、まあそれと比べるとちょっとね、テイストの違う作品、詩でもあるし、テイストの違う作品かなとは思います、うんうん、まあでまあちょっといろいろとね自分なりにも調べてみたりとかしたんですけども、まああまりその情報はねそのこの作品についての情報というのはあまり載ってはいなかったんですけども、この作品書かれたのは昭和14年、うん、昭和14年、1939年になるのかな、はいはい、でこの時ね、うん、南吉さんは何をしていたかというと、うんうん、学校の先生をしてたんですね、はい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 、
安城高等女学校というね。高等女学校ということは今の安城高等学校なんだよね、うん、まあ本当のめちゃめちゃ子供じゃなくて、あ、そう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 っていうことだよね。高等学校、高等女学校だからね。そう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 、うんうん、なるほど、うん、の、先生で、まあ今はあの安城高校高等学校で、あの多分高教学なんだろうけれども、その当時はまだね女学校だったっていうね、うんうん、まあその先生として、働いていた時に、この詩を書かれてたみたいなのね、はいはい、だから、まあ、これちょうどその若者に向けてさ、まあ、書かれているような、最初ね出だしからよし話をしてやろうみたいなね、そういう若い人に向けて語っているっていうスタイルだから、あ、まあ確かにね、そっか、この時もう現実的に、実生活でもその先生としてね生徒に教えてた、だからまあこういうね作品が生まれたのかなということは思いました、はい、うん、で、まあその新見南吉さんといえば短命でね、うん、まあ、29歳で亡くなってしまう。この作品は昭和14年に書かれたけど、まあ、亡くなったのはその4年後の昭和18年、うんうん、で、まあ、この、先生も、まあ、4、5年ぐらい、まあ、先生をやってたみたいな。先生にここに赴任してしたのが、ね、多分前の年ぐらい、昭和13年ぐらいだったと思う。もうその次の年ぐらいにこの作品は書かれてるんだけども、うん、まあ、新見南吉さんってね、あの何を教えてたかっていうと英語と国語となんか農業らしい。はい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 。で、東京外語大出身なのね、新見南吉さんって、まあ、英語科かなんかの、うん、なので、英語はすごくねできてて、で英語とあとは、まあ、あの小さい時からね、10代の頃からその童話を作ったり詩を書いたりして、それでそのまあ投稿したりね、はいはい、うん、のはよくしてたみたいなので、うん、試作とかね、その物語を書いたりとかっていうのは、若い頃からね、若い頃とか小さい時からね、やってたみたいなので、そういう国語的なね、ものもすごく、長けてたみたいなんだよね。で、その授業で英語も教えてたけれども、その国語で、まあ、作文の授業とかもあったみたいで、で、まあ、その詩の授業ってのは特別なかったみたいなんだけど、その作文の授業の時に詩を書いてみようかみたいなね。で、生徒とにその詩を書かせることも多かったみたいな。おー、なるほどね。でね、生徒と一緒に詩集を結局ね、うん、作ったりして、第何週までね、うん、もうあの毎年毎年のようにね、あの詩集も作ったりして、生徒によっては結局私のね女学校時代は詩に始まり詩に終わったみたいな詩をたくさん書いたわねみたいなことを言ってる生徒さんもいたぐらい、うんうん、そういう作詞、詩の授業っていうのは生徒と一緒にねそういう詩を作るってことをよくやってたみたいな。なるほど、ね、あとはまあそのこれはあんまりこの作品とは関係ないんだけれども、面白いエピソードとしては生徒に日記を書かせて、うんうん、その日記を週に一遍ぐらい提出させて、うん、その日記の点検をね。日記の点検何それ。やっぱね、その生徒と、うん、なんていうのかな、生徒の何を考えているのかとか。ああ、そういうことね。生徒とのこう交流というかね、うんうん、交換日記的な、まあ、別に、まあ、交換日記じゃないけど、南吉がなんか書くわけじゃないけど、その生徒が書いた、まあ、書いたものを、生徒が悩んでることとか家庭のこととか、まあ、何でもいいから、あ、まあ、その書いたものを、まあ、提出させて、それでそれに、まあ、赤ペンを入れてくれる。赤ペンを入れる、うん、まあ、感想というかね、思いを書いてくれるね。だからそれはすごくね、生徒は楽しみだったらしいね。いい先生だったんだね。すごくいい先生でね、生徒思いのね、うんうん、すごくいい先生、うん、だったみたいなことを、
卒業生がね、語っていましたね。はい、まあまあそんな教員時代に、書かれた作品だということです。で、新見南吉さんは、まあ幼少の頃から結構苦労してね育ってて、幼くして4歳の頃かな、お母さんを病気で亡くしたりとか、あとはまあその一旦ね他の、まあ、家に預けられたりもしたりとか、まあ、いろいろとねその寂しいね、辛い幼少期をも過ごしてたみたいなのね。すごく優秀ではあったみたいなんだけど、でもちょっと体は少し弱いような感じで、でまあその実際のお母さんとは早くに、まあ、別れてしまって、まあお父さん再婚してね、まあ、母はいたみたいなんだけれども、まあ、いろいろとねやっぱり複雑なね幼少期は過ごしてたみたいなんだよね。そうだよね。まあ、そういうのももちろん作品にはねこういろいろ濃く、まあ、どの作品に対しても反映はされてるみたいなんでね。でまあなんか新見南吉さんの、まあ自分のそういう創作に対するなんていうのかな、考えというかね、決意というかね、そういうものの一つに、まあ、有名な言葉として悲哀は愛に変わるっていうね言葉があるみたいで、10代の頃に創作活動をこう始めた時に、まあ彼もよく日記をつけてたらしいんだけれども、その日記かなんかに書いてあった言葉なのかな、悲哀は愛に変わる、まあ、誰でもね、誰でもその辛い悲しいことはあるけれども、それを乗り越えたところに、なんていうのかな、やっぱり愛がある となると、やっぱりそのこう最終的にいろいろあるけれども、まあ、頑張ってそれを乗り越えていけば、まあ幸せっていう簡単なものじゃないかもしれないけど、何かこう、自分にプラスになるようなことが待ってるよみたいな、割とこうなんていうのかな、前向きな感じだったのかな。まあもちろんね、前向きなこと、前向きではあったと思うんでね。でもその悲しみをなんていうのかな、こらえなければならないっていう大前提があるみたいな。その前にね、その幸せを感じる前にはやっぱりそういう辛い、悲しい、寂しいっていうそういうものを通らないとっていうことなのかな。まあ自分もね、そういうなんだろう、幸せな幼少期をね過ごしてきたわけでもないし、まあ若くしてね結核で苦しいね、時期も過ごしたりとか、だからまあその、辛い時期と、そしてまあこの女学校の先生時代はその中でもね充実した数年だったらしいのね、もちろんその前にもうちょっと結核の、症状が出てて、それでちょっと療養、まあ、東京でその大学には行ってたんだけれども、ちょっとちょ体調が悪くなってもう田舎にね戻って療養したりとか、若くして療養生活してたんだけども、ちょっと体調が良くなってきたのでまた働きに出て、でまあ先生にもなって、その本当にね先生時代はね、その時期にすごくね創作活動も盛んにされてたみたいだし、なるほど、唯一ね充実した日々を送った4、5年間だったみたいなんだけども、でも結局やっぱりそこでまた体調が悪くなって退職して、もう次の年で亡くなってしまったってことなんだけれども、だからすごくこうなんていうのかな、平坦なね、短い人生ではあったけれども、まあ、全然平坦ではなくて、かなりその、まあ、特に病気とねの戦いはあったのかもしれないけれども、なんか私はこの作品を読んだ時にそのすごくなんか寂しい感じっていうか、そのなんて言うんだろう、こうみんな頑張って
やっていこうよみたいなさ、うん、こうそういう、まあ、前向きなものに向かってさあ行こうみたいな感じじゃなくて、うん、もっとなんかこう寂しいというか淡々としたというか、うん、そういうものをすごく感じて、うん、まあ分かんないけどその彼のその創作活動をするにあたっての、まあ、気持ちであるとか、まあ、その温かい明るい優しいところにたどり着く、そういうものに焦がれてたどり着くんだけれども、でもやっぱりそこにはこう安住もうずっとそこにいることができずに、やっぱりその作品を作るためにまた一人で歩き始めなきゃいけないみたいな、なんかすごくなんだろう、こう覚悟を問われているような、すごくある意味とてもあの優しい言葉で書かれてはあるんだけれども、ちょっとあのなんだろう、いろんな思いが これから巣立っていく子どもたちにある意味厳しい目もありながら温かい目もありながら、なんかこう生きていくっていうことはなんかそういうことなんだよみたいな、なんかこうなんだろうね、ちょっとこう読んでいろいろ考えちゃったうん、確かにそうだよなって思ってさ、うん、だからまあなんかそのね、この作品もまあそのうん、寂しい思いをして、で明かりが見えたからその明かりのところに行って、うん、で楽しい時間を過ごすんだけれども、でもやっぱりあのここじゃない、うんうん、そうそう、でまたあの寂しい、ね、うん、状況に身を置いていく、うん、だからまあ自らね、そういう厳しい状況にこの身を置くべきだって言ってるのかどうかは分からないけれども、うんうん、でもあの誰しもやっぱりあの悲しい状況とか寂しい状況っていうのは多かれ少なかれあって、まあ、そこにやっぱり、負けちゃいけないっていうか、うんうんうん、っていう気持ちもあるだろうし、とにかくその、悲しい辛い状況の中から何かが生み出されていくっていうか、うんうん、まあその例えばゴンギツネとかのラストって、うん、結局ゴンが撃たれて死んじゃって終わるじゃない、うん、そうだね、あそこ別にさ普通童話だったらさ悲惨だよね、うん、かなり悲惨だね、うん、まあ、間違ってさ、うん、せっかくそのね、うん、悪いことしたと思って、その食べ物を一生懸命運んで、うん、でそれがさ結局打ち殺されちゃって終わるっていうさ、そう子供向けにしてはさ、うん、随分そうね、うん、でもなんかそういう作品を書くっていうところに、うん、まあ、なんか普通だったらさ、うん、じゃあそのゴンとさその村人がさ、うん、仲直りして終わりみたいなはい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 、そうだよね、でもそういう終わり方じゃない、ないんだ、だからすごくそういういろんな思いをして生きてきたからこそなんかこうそういう終わり方というかね、この作品もなんかその、うんうん、まあ、辛いことはある辛いことはあるけどそれをそうそう乗り越えればいいことがあるから頑張ろうぜ、うん、みたいなか、うん、なくてないよ、ね、そういう前向きさじゃなくて、うん、そういう感じじゃない、もちろん前向きではあると思うんだけども、うん、そういうこう感じじゃないく受け取れるんだよね、いやすごいなんか考えちゃった、うん、自分自身のこととかね、うんうん、こう要するに何者かにこれからなっていくね、うん、若者たちに向けて、うん、やっぱりなんか君たちも旅人にね、うん、最終的にはならなきゃいけないんだよっていう、うん、結局一人でいろんなものをこう引き受けて、うん、自分の道をこう進んでいくしかないんだよっていうことを言われてるような気がすると、うん、じゃあなんか今の振り返ってみるとね、うん、今の自分はこう優しいこう温かい居心地のいいところばっかりにいないかなと、うん、もっとねちゃんとこう、うん、
そういうところから飛び出して、うん、やっぱり自分の求めるものを、ね、に自分のなりたいものに向けていろんな、まあ、ちょっと辛いこととかそういう努力とかね、あのそういうことをちゃんとしているかいってこう言われてるような気がして、なんかものすごい自分を考える、また考え直すきっかけになったかなとは思うんだけどね。そうね、本当こんな すごいこうある意味本当に生きる指針のような話をこういう優しい言葉で、子供でもね誰でも分かるような言葉で書けるっていうのがやっぱりね素晴らしいなというか、そうだね、すごいなと、素敵な作家さんだなと思いました。そうだね、はい、うん、まあ、あのプチ情報ですけども、この、安城高校、現安城高校のには、もちろんねその耳南吉の記念碑というか、ね、石碑みたいなのがね、あるらしくて、なるほど、うん、で、そこにね刻むね言葉、うん、何にしようかって、うん、まあ、生徒でみんなで、まあ、こう話し合ってこうなんか投票かなんかして結局刻まれてるのはこの寓話の最後の三行らしいんだよね。へえ、うん、まあ、だから生徒たちが、まあ、選んだのはこの寓話の最後の言葉を生徒たちが自分たちで選んで、うん、まあ、いくつか候補がある中で、うん、この言葉が石碑として刻まれているみたいよ。最後どういう言葉だったっけ。君たちも大きくなると一人一人が旅をしなきゃならない、旅人にならなきゃならないっていうところ、うん、あーなるほどね、うん、へえそうか。まあで生誕100年の頃かなにその除幕式があって、うん、あの時にこの寓話が、うん、生徒たちで訓読されたって書いてあったね。素敵ね、うん、いやとても素敵、うんうん、ね、だからまあ今のね生徒たちにもやっぱりそのね脈々と受け継がれているものがあるんだなっていう、ね、ことですね、うんうん、これはぜひ本当短い中に本当にいろんなものが集まっているので、うん、まあ、青空文庫にはないけれども、うん、まあ、寓話に新南吉で調べれば、うん、そう出てきますので、ぜひねもう一度文字でも噛み締めていただけるといいかなと思います。はいはい、私のね動画も文字入ってますから。いやそうだもしもう一度見ていただいて、そうそうそう、ちゃんと ね今度は文字も読みながら、うん、耳からも、うん、目からも、そうだね、その南吉が書いた通りのね旧字の仮名塚のまま一応書いてありますので、ちょっとね読みづらいかもしれないんですけども、ぜひね目でも文章を見ながら、はい、もう一度何度もね、味わっていただけると嬉しいかなと、そうですね、思いました。はい、まあ今回はこんな感じで、はい、新見南吉さんの寓話という作品について、はい、語ってみました。はい、はい、ではまた、来週ですね、はい、新しい作品でお会いしましょう。はい、さようなら。